息が詰まるような日々が続いたら休暇を取ればいい。あの人も上手にちゃんとやれてるし、バカンスに行っちゃえばいい。気にしないようにしたり守るためにあーくそ、何今のほんのちょこっとパクって何今の、ちょっと食べて、食べるんだったらちょっと食べてよ、お願いとか。欲しかった。もう一回もう一回ちょっとねこっち来ない残念。もう一回何回でもやるとね。あ、来た。バレた。オッケー。